俺の看板 AWM。 はい、どうも、スコリです。今回ですね、まあ、新しくイベント始まりましたんで、やっていこうかなというふうに思います。それではやっていく。はい、というわけでやっていくわけなんですけれど、それがついに4年ぶりにやってまいりました。もう映ってないですけれど、賭博イベントですね。ついに来ましたよ、こうやってね、賭博イベント。いや、今回試合数さ、そのいつもの大会予想イベントと違って、めちゃくちゃあるんで、まあ、これはなんかやりがいのありそうな感じのイベントですよね。だいぶやりがいがある感じだと思います。今回の賭けの方は、あれなんですよね。まあ、ミッションクリアで手に入るコインを使って賭けていくって感じで、前回みたいに、その銀貨を消費して、コインに変換するっていう機能はないんですよね。さすがにないですよね。毎年違うんで。で、一応まあ、21の方から、まあ、決勝までいろいろね、賭けることができるっていう、12月18日までですね、賭けがあるっていう風になってますね。で、優勝のですね、予想の賭けもあるっていう風になっております。これ優勝の予想っていうのは、決勝戦まで優勝予想できるんですよね。ですので、決勝では、予想しなくていいんですよ、これ。そこら辺皆さんね、勘違いされないようにした方がいいっていう。早めにこれさ、優勝予想する必要は全くないんですよね。で、一応今回のやつに関しては、まあ、こうやってね、まあ、交換できるものが決まってまして、手榴弾の金枠とか、まあ、交換できるっていう。それでかいっすよね。はい。で、プラス、まあ、1日ですね、まあ、コインの方が700手に入るんですよね。700手に入りますんで、普通にま、トレーニング勲章とか、栄光勲章の方ですね、1日とか2日に1回ですね、まあ、作れるという風になってますから、まあ、普通にその勲章交換機として美味しいっていうですね、まあ、10個までですけれど、ワンチャンこれかけさ、結構当てた人は、もうほぼほぼ全部交換しきっちゃうみたいな、そんな感じになってしまうかなという風に思いますね。まあ、今回が、まあ、一応12月18日までなんで、1日、ま、700手に入るわけですよね。ですので、今日から換算しますと、34日間ですね。ありますね。34×700 で、まあ、23,800 コインの方ですね。手に入るんですよ。まあ、これかけなくても、まあ、手榴弾にギリ届かないぐらいまで、まあ、そのコインの方ですね。まあ、かき集めることができますんで、もう何やったらあんまかけんでいいってですね。まあ、正直な話ですよ。まあ、これ後で話そう。後で言います。で、あとスキンの方ですね。まあ、見ていきましょうか。まあ、スキンが、まあ、副スキンの方、実装されてます。これちゃんとね、分割できるっていう風になってるんですよね。分割できるのが、やっぱ熱いですよね。あとは、まあ、男のスキンの方もあるっていう。男は、微妙かな。どこは微妙かな。まあ、足、ボトムズが結構、まあ、ワンチャン迷彩スキンとして使えるんじゃないのっていう見た目ですよね。で、あとは、まあ、グレネードの方ですね。はい。これが実装されました。グレの金枠、いいっすよね。まあ、これが普通にその、イベントの報酬で手に入るっていうのがでかい。で、まあ、そのエフェクトがあるっていう風にね、こうやってね、なっていると、いいっすよね、エフェクト。あと、キルログもついてくる。いや、これさ、普通に予想で勝ったらもらえるのいいっすよね。うん。まあ、そんな感じになっていると、いう具合ですね。はい。結構、今回は、割となんかね、やる価値がある。感じの、まあ、イベントなんですよね。そういった具合になっております。で、予想の方なんですけど、さっきね、まあ、全部の期間合わせてコイン 23,800 手に入るっていう話をしたと思うんですが、正直サッカーなんてね、決勝近づいてきたらかけたらダメなんで、うん、安定試合なくなってきますからね。やっぱそれね、安定した試合があるのは、まあ、予選の間までなんで、予選である程度そのコインの方をね、集めておいて 23,800 でしょう。だけどその1200、この賭けの方で増やしておけば、あとはもうその予想しなくていいっていう、この毎日の受け取りで増やしとけばいいんで、まあ、グレ欲しいだけの人は予想で1200増やせばいいです。服いらないよみたいな、金枠のグレだけ欲しいよって人は1200だけ頑張ってですね、まあ、予想の方で増やしましょう。したらコイン使ってですね、金枠のグレゲットできるんで、はい、そんな感じですればいいと思います。で、あとですね、今回のイベントっていうのは13時に報酬の方が毎回来るっていう風になってるんですよね。ですので、これ予想イベントの方もね、21日の分は朝の1時と夜の10時になってるでしょう。これワンチャン1日2回かけれるんですよね。1日分に2回、まあ、なんでまず1時のやつにかけた後、まあ、10時にもう一回ね、10時前にその、昼1時のバックが来るんで、まあ、なんでそれで、まあ、10時のやつにもかけれるっていうね。これ、かけれる試合数が多いんですよね。いつものその、大会予想イベントと違って、かけれる試合数が多いですから。まあ、そういう意味でも、まあ、結構ね、試行回数多いっていう。はい。そんな感じになっているっていう。あ、でも、カタール対さ、エクアドルってさ、まあ、微妙ですよね。正直。微妙。俺がね、かけるんだったらね、例えばこの、イングランド対イランとか、もうほぼほぼイングランドでしょ、みたいな。もうそういう試合にばっかね、かけた方がいいんですよね。アルゼンチン対サウジアラビアとかね。もうこんなんもうね、ほんとアルゼンチンにね、かけた方がいいんですよ。まあ、増やしていくやったらね。まあ、たまにその、ジャイアントキリングがあったりするんで、怖いんですけれど。まあ、基本的にこういう、まあ、安定試合にかけるのがいいのかなーっていうふうにね。うん、まあ、それは思いますね。まあ、あとだって、ね、予選終わった後さ、まあ、あとわかんねえもんな。うん。準々決勝ぐらいからもうわかんなくなってくると思うんで、結果がですね。予選で全てをね、決めてしまうぐらいの気持ちでやった方がいいかな、というふうに思いますね。まあ、あとはね、あれですよね。予選でかけていくんだったら、予選何試合目とか見た方がいいっすよね。はい。予選のね、突破が決まっているその国の一番最後の試合とか、まともに戦うわけないんで、
ね。例えばまあ1倍の国がね、最後の方あったりとかしますよ。最後の方倍率が低い国が、まあ、あったとして、その倍率低い国の方が、もうその突破決まってる場合ってのは、もう分かんなくなってくるんでですね。はい。分かんなくないですか？だってまともに戦う必要ないからですね。そこでだって戦わなくてもどうせ第2ステージ進めるんだったら戦う必要ないわけじゃないですか。そういうなんか試合の性質とかもね、確認してから書けた方がいいかなっていう、それは思いますね。はい。例えばこれでね、ドイツとかが予選のさ、突破の方が、まあ、確定してるんだったら、ね、コスタリカとさ、わざわざその本気で戦う必要なんてないわけじゃないですか。ね、手抜いて引き分けとか、コスタリカの勝ちになる可能性ってのも十分ありますし、まあ、なんだったら、そのドイツと同じグループに第2ステージに進まれたら、ドイツにとっては困る国があったりとかする場合っていうのがあって、その時はコスタリカに勝ちを譲る場合っていうのがあったりするんですよね。コスタリカをその予選突破させるためにですね、わざと負けるみたいな。まあ、わざと負けるって言ったら言い方悪いですけど、そんな感じにする時もありますんで、まあ、そこら辺ね、皆さんね、なんかいろいろ試合の性質とかも考えて書けた方がいいかなと思いますね。はい、というわけで今回も皆さんの疑問や質問に答えしていこうかなというふうに思います。まずこちらですね、激戦で久保の電動エフェクトつかないですと、まあ、ジュースキンのエフェクト消えるバグって最近ずっとありますよね。グレンダッシュの方とかもよくあのエフェクト消えるっていうふうに、まあ、言われることの多いスキンではありますね。一部スキンの方エフェクト消えるっていうのがあって、まあ、リログしたら治るんですけどね。逆にまあ言うと、リログ戦と治らんっていう。はい。そんな感じになっているっていうね。これ何なんでしょうね。なんで起きるのかっていう。エフェクト消えるの。消えたらマジで、紫枠やからですね。基本的に。どのスキンも。で、次ですね。ニコリコでしょうと。コラボレーションですね。ニコリコとしたいですか？ニコリス入れ込みとしてほしいですか？ニコリスじゃないんですね。どっちもいいけど。まあ、人気っすね、最近。なんか、ね。俺は見てないんですけれど。全く見てないんですよね。アニメ全く最近見れてなくて。はい。なんか、可愛い女の子が二人出てくるってのは知ってますよ。それは知ってます。なんか、暗殺みたいな感じのあれなんでしょう。ね。エージェントみたいな。ニコリス、イコール。すごい人気ですけど。まあ、荒野行動とコラボレーションする理由、全くないっすよね。層が微妙になんか噛み合ってないというか。まあ見てる人も多いと思うんですけれど、うん、なんかそういうの嫌いな人も多いっすもんね。うん、なかなか、まあ難しいのかなっていうふうに思いますよね。まあ今調べてますけれど、ニコリス、イコールってあれなんですね。A1 ピクチャーズなんですね。作ってる会社。俺ずっと共和にないと思った。リコリスイコール。いや、なんか、キャラデザイン、共和にやんと思ったんですけどね。で、次ですね。モンハンか、鋼の錬金術師とコラボしてほしいと。まあ、ゲーム同士のコラボってあんまないっすよね。うん、特にスマートフォンゲームとね、違うゲームってのは、まあ、あんまりないっていう、うん。する意味があんまないからね。宣伝効果がね、そんな見込めないから、そんなしないっすよね。うん、まあ、しなくもないけれど、やっぱアニメとかの方が頻度高い。まあ、アニメとか、あとは漫画とかね、そこら辺の会社の方が、ゲームとコラボした時のバックが多いんで、まあ、依頼の方ね、したりとかよくしますから、どっちかっていうとそっちが多いっすよね。鋼もね、どっちかっていうと、まあ、やっぱりスマートフォンゲーム最近出てますんで、競合タイトルになっちゃってますから、あんましないんじゃないですかね。まあ、してもおかしくはないっすよ。ゲーム、新しく始めたから、相手コラボレーションしてもいいと思うんですけれど、うん、まあ、可能性としては低いっすよね。で、次ですね。ニーヤオートマタと。まあ、ニーヤオートマタね、すごい怖い行動と、作品としては親和性ありそうですよね。やってもいいと思いますけれどね。若干まあ、ね、ストアで年齢制限つきそうな気もしますけれどね。ニーヤオートマタってさ、中国でプレイできるんかな。そこによって結構なんか、変わってきますよね。はい。